ギボ先生ツー。チャラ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 、ギボ先生、ご覧の皆様、はい、失礼しました。はい、はい、流れておりました車内チャイム聞きました、これまた沖縄の歌が流れておりますんで、ぜひ今日もね、行っちゃいましょう。ギボレールスタート、ね、気持ちいい。はい、ロック駅です。はい、おろく駅は三村踊り、三村節と思いますが、この沖縄の歌が使われていました。この曲非常に僕大好きでよく歌うんですけども、まあ、そのド頭にね、おろくという歌詞が出ます。だから僕はもうあのモノレール乗って、このね、ユーレール乗ってると、あ、これあの使ったんだって感じで、ちょっとこう一人でニヤついてるぐらいね、その、まあ、沖縄の歌知ってたんで面白かったんですけど、ド頭におろくうるくって言うんですけど、うるくとみぐしく勝ちぬ花三村というおろくという歌詞が出るから、この駅で使ってるんだと思います。まあ、その三村踊りという曲自体はそのおろく以外にもいろんな場所が出てくるんですけども、そうですね、こういろんな村のその名産を、取り扱って、まあ、魚売りの場所だったら魚売りを、安売りしてはいけないよとか、首里だったらそのお酒どころだから、お酒をたくさんみんなで売りましょうという歌詞なんかが出てくる、歌ですね。三村踊り、この曲面白いんでぜひね、聞いてみてください。聞いたのか調べてみてください。またね、次回も、行っちゃいますよ駅、楽しみにしてください。また来週、バイバイ。くだぐだや。ある日に生まれたるなし